텐다この蒸し暑さよこんなとこに住んでるやつの気が知れねえぜこのような土地だから南蛮の民は強いのでしょう諸葛亮殿はその民の心を攻めるとおっしゃってますからほうほう心を攻めるしかしこの熱気はさすがに耐え難いなまったく昨夜の酒が全部冷やがっちまうぜを奪還するべく大軍勢を率いて医療まで乗り出した劉備は迎え撃つリストンらの軍勢を打ち破り悲願を果たすかくして呉は滅び蜀の支配は平州から江東にまで及んだ蜀の軍師諸葛亮は北方の魏に目を向けるがその前に片付けておくべきことがあったその頃南中の地では複数の民族が独立し南方から蜀を脅かしていたのである天保3年諸葛亮は皇庫の憂いを断つべく南征を願い出たそして蜀の武将らの率いる軍勢が南へと向かうそこには南蛮王孟獲とその軍団が待ち受けていた戦いは侵略ではありません彼らの心を攻め我らに基準させるのですあんなひよっこめがヘイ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 おめえらの陣見切ったわ次こそは覚悟せえThank you.
つら、いやが効かぬ。敵将撃ち取ったり。我らも遅れを取るな。なるほど、やはりそうきますか。Hey!
でわしに勝ったと思うなよ。敵将討ち取ったり。我が軍の強さ見せつけろ。私たちも頑張りましょう。来るか。
の泉があると聞きます。毒の川は迂回して兵を進めてください。今だ！まだ心が折れない。
敵将討ち取ったり。まだだ、わしはまだ負けておらんぞ。大王、お逃げください。すまん。なぜわしが引かねばならん。なに、我が夫への度重なる侮辱、死をもって償わせてやる。あと一押しというところでしょうか。敵将討ち取ったり。Yeah.
でか。大丈夫ですか、大王。私たちも頑張りましょう。さすがだ。今です。彼らの心を攻め切るのです。してるじゃないのさ。ここで燃え尽きちまうのかい。敵将撃ち取ったり。我らも遅れを取るな。撃ち取ったり。
すぎです次長の様。負けだ。ならども敗れては言い訳できん。おめえたちに従おう。Thank you.